皆さんこんにちは。今回の動画では忙しくて食事作りに時間が取れない方や料理が苦手な方におすすめのお惣菜アレンジメニューを紹介していきます。しかも今回のメニューはつくば市の管理栄養士が考えた栄養バランスバッチリのメニューです。今回はレンジで15分でできる時短キーマカレーを紹介します。お惣菜を使いながら4人分でトータル500円以内で作れるのでお財布にもとっても優しいメニューです。使う材料がこちら。ツナ缶2缶、切り干し大根の煮物約 150g、 カレールー2かけ、カットトマト 200g、 バター 5g、 おろしにんにく約 1cm、 スキムミルク大さじ2、それと麦ご飯 150g です。普通の白ご飯でもいいんですけども、麦ご飯にすると食物繊維がアップするのでおすすめです。麦ご飯の食感がちょっと苦手だなという方におすすめなのがこちらの米粒麦と書いた商品です。学校給食の麦ご飯にも使われているので、麦ご飯が苦手だなという方はこちらを使ってみてください。まず切り干し大根をみじん切りにします。切り干し大根の煮物を使うことで煮込まなくても美味しいカレーが出来上がります。そしてみじん切りにした切り干し大根と他の材料をどんどん混ぜていきます。次にカレールーが2かけとカットトマト、混ぜます。材料はすべてよく混ぜてください。カレールーはこの後温めるときに溶けるので大丈夫です。これをラップして電子レンジで600ワット10分加熱します。10分経ちました。では開けてみましょう。しっかり溶けてます。とても熱くなっているので火傷に気をつけてください。10分温めるとカレールーもしっかりこうやって溶けるので、あとは材料を全部しっかりよくなじむように混ぜ合わせてください。10分温めてる間に他の料理とか家事とかもできるので、放っておけるのでとってもおすすめですよ。ではこれを麦ご飯にかければキーマカレーの完成です。今回のキーマカレーの栄養価です。切り干し大根とスキムミルクを使っているのでカルシウムと鉄が豊富なカレーになっています。これにゆで卵やサラダを組み合わせるとタンパク質と野菜の量が増えるので、さらに理想の栄養バランスに近づきます。ぜひ忙しくてお昼ご飯が作れない時や疲れて料理をするのが億劫な時の夜ご飯に作ってみてください。